すごいな。下がない。はい、これなんか冷蔵庫だよ。いやー、ひげえな。あれなんか何にもなくなっちゃって、キーボードもだからあそこで切られちゃって、上から落ちてずーっとあそこも砂浜だったよ。砂持ってかれちゃってみんなボロボロになっちゃって。